皆さんこんにちは。 NLP アイランドの中島です。今日もここ留学先のロサンゼルス学生寮からお伝えします。さて前回、私たちがより一層幸せになるためには3つ、ピクチャー、思い描くこと、私たちがなりたい先、夢、目標、ゴールを思い描くこと、そしてそこに向かって一歩一歩進んでいくということ、そしてそのためには私たちがどんな状態でいられるか、感情のコントロールがとても大切だということをお伝えしました。そして今日はこのピクチャーというところ、思い描くところ、夢、ゴール、それをもう少し掘り下げていきたいと思います。皆さんの夢やゴール、そして目標、たどり着きたいアウトカム、それは何でしょうか。世界一周、海外旅行だったり、あるいは自分の事業を起こすということだったり、あるいは素敵な一戸建てのお家、庭付きのお家を手に入れるということかもしれません。そしてそれはとても素敵な絵なので、ありありと日々思い描いて、そしてしっかりと潜在意識の中にその夢、目標をインストールしていただきたいんですが、とっても大事なこと、それをちょっと今一緒に考えてみたいと思います。というのも、せっかく一戸建てのお家を手に入れたのに、なんか思ったほど幸せそうに見えない方っていらっしゃいますよね。なので、じゃん、今日はこのピクチャーの中でも3つを考えていきたいなと思います。Be あり方、Do 行動、そして Have 持ち物、環境と書いてあります。例えば一戸建てのお家を持ちたいなと思ったとしましょう。その思いはそもそもそこで何をしたいのか、そのお家の中でどんなふうに過ごしたいのかっていうことをまずちょっと考えてみてください。どんな行動をしたいのか、誰とどんな時間を過ごしたいのかということですね。それはキャッチボールをお庭の中でしたいということかもしれませんし、一緒に家族団らんのお食事の時間を取りたいなということかもしれません。そしてさらに今日掘り下げていただきたいのは、そこでどんな自分でありたいのかということです。キャッチボールをするのは、お子さんに自分のその能力、スキルアップは日々の努力でできるんだよということを身をもって伝えたい、そういうあり方の自分でいるのか、あるいは転んでも、庭で転んでも何度も立ち上がる、それを寛容と愛を持って見守る、その太陽のような、常に明るく照らし、そして温めていく太陽のような存在でありたいのか、そのあり方です。一つのあり方が決まってくると、私たちはそのお家を手に入れなくても、じゃあこの太陽なら今ここで、理想のお家ではないけれども、このせっかく神様から与えられたお家の中でお子さんとどんな時間を過ごすことができるんだろうかということを考えることができます。私たちが何かを持って何かを手に入れて幸せになるのではなく、それはちょっと時間がかかりますよね、お家を手に入れるまで。でももし私たちがお子さんにとって温かく、そして常に周りを照らしてあげられる、そんな太陽でありたいと思えば、それは今からできますよね。今すぐできます。そして私たちのそのあり方、それが決まった時、私たちがどんな行動をするのか。例えば会社で、職場で周りの人の可能性を引き出すリーダーでありたい、そういう夢、目標をピクチャー、思い描いた時に、じゃあ今ここで、今この職場環境、それは理想通りではないかもしれないけれども、この中でまだもしかして部長や課長になられてないかもしれないけれども、もし自分がそんな可能性を引き出すリーダーなら、周りにいるせっかく出会った同僚たちとどんな時間を過ごすのか、どんなふうに接するのか、それが変わってきますよね。あるいは営業さん、営業というお仕事をされている方でも、カスタマー、顧客に対してどんな自分でありたいのか、誠実で、そしてまるで家族のような、そんな存在でありたいと思えば、お客様に出すお手紙の内容や
あるいはクレームに対する対応や、あるいは会話そのもの、それらも全て変わってきますよね。そしてそんな自分ならどんな身なりをするんだろう、そしてどんなお客様とこれから接していきたいんだろうか、それが全て変わってきます。そしてその一致感、自分がどんな存在でありたいかと思うことが自分の行動、選択、そして決定していきます。今の私たちの現状は過去の私たちの選択と行動の積み重ね、その結果ですよね。そして未来もまたそうです。未来にどうありたいかは今私たちがどんな選択、どんな行動をするか、その積み重ねによって変わってきますですよね。そしてそのためには私たちがどうありたいかを思い描くこと、そしてそのどうありたいかを本当に自分の中心から自分の望み、自分が心からその夢を思い描けるにはやっぱり自分たちの感情コントロール、恐れや怒りから「畜生」って言ってこんな自分になってやるっていう思い描くピクチャーと愛に満ちて、そしてとても心地よく気持ちよく頭も冴えた状態の中で、ああ自分ってどうなりたいかな、どんな自分だったら最高かなって思い描くのでは全然思い描くピクチャーが変わってきます。そしてそう遠くない未来に一歩一歩行って、そして振り返った時、ああ自分ってなかなかいい人生を送ってきたじゃないか、そうして満ち足りた、そんな気分でこの人生をまた次に向かって進んでいくことができるんじゃないでしょうか。今日お伝えしたかったことは、私たちがまずどうありたいか、それを思い描いて、そして今ここからそうなっていく、今ここから幸せになる、それをお伝えしました。ではまたお会いしましょう。See you.